皆さんこんにちは、ヨシガルです。いつもご視聴、コメント、チャンネル登録ありがとうございます。今日私はですね、彼を連れて浅草に来ました。浅草観光の様子をお伝えしたいと思います。それでは行ってきます。はい、じゃあ私は今浅草の、メインゲートの前にいます。わー、すごいたくさんの観光客がおります。外国人の方が本当いっぱいです。私の彼も含め。はい、まあ雷門と言われておりますが、ここに、風神と雷神の、仏像がありますよ。はい、今雷門通りました。皆さん写真撮ってますけど、ここがメインストリートです。もうね、たくさんのお店があって、お土産屋さん、お土産品を売っております。今日は金曜日、平日なんですけど、すっごい人のいますね。まあ、ほとんど観光客の方です。すごいですね。まあ、お菓子屋さんとか、でも食べ物だけじゃなくて、いろんなもの売ってます。こういうなんかこう草履とかも売ってるね。着物も売ってます。西陣織とかも売ってますね。綺麗。すごくベタなお土産からすごくいいものまで、もう本当にいっぱい売っております。わあ、見て、漢字 T シャツ山のように買ってる人もいます。今彼がこの東京ハットを買いました。彼は日本のものよりこういうソフトクリームが美味しそうとか言ってますけど。ここは有名な洋館屋さんで、船和さんです。結構着物着てる方がいらっしゃいますね。すごい、お箸専門店ですね。手作りのお箸屋さん。あ、すごい、人形焼き屋さん、列ができてます。今目の前で作ってますね。ほら、おお、あんこ入れてますよ。お芋屋さんです。創業明治9年。すごいね、歴史ある。大学芋とか、わあ、美味しそう。芋羊羹とかあります。はい、メインの建物見えてきましたよ。塔もあるね。まあね、この両方にもまたお店がすごいいっぱいあるから、見て回れない。1日かかるね、これ全部見たらね。あ、スカイツリーがここからも見えます。今ね、ちょうど卒業式シーズンっていうこともあって、ちらほらと袴姿の方もいらっしゃいますね。ああ、私の大好きな揚げまんじゅう、ちょっとこれ食べたいですね。しかもすごい種類がある。カレー、桜、かぼちゃ、抹茶、普通の揚げまんじゅう、チョコレート、もんじゃ、カスタードクリーム、さつまいも、ごま揚げ栗まんじゅう。どうしますかこれ。やっぱり王道のプレインでしょう。じゃあスタンダードをゲットしましたよ。いただきます。うーん、うーん、すごい揚げたてで、もう周りサクサクだけど、ほんのり甘い、なんか甘すぎないあんこが入ってます。美味しい。ここ着きましたよ。まだもちろんね、奥がありますけど、じゃあここの門を通過しますよ。この門をくぐると、いよいよメインの拝殿ですね。おお、はい、この門をくぐるとですね、こっちおみくじとか、あとはお札、お守りとか売ってます。さすがね、煙のところね。煙をね、こう自分の良くなってほしいところにかけて、健康をお祈りするところですね。じゃあ彼がやってみますよ。今膝痛があるので、膝に煙をかけております。お線香ですけど、この煙をこうやってかけて、無病息災をお祈りします。じゃあメインの拝殿ですよ。じゃあこれからお賽銭をあげて、お参りしますけど、私はご縁、皆さんとたくさんいいご縁がありますようにということで、ご縁にします。あー、
すごいね、ご祈祷してますね。はい、じゃあお参りしますよ。お財布あげます。1年また楽しく、毎日楽しく健康で過ごせますように。 OK、 お守り見たいと思います。あー、かわいい。私ああいうの好きね、うちでの小槌みたいの。いいかも。なんか買おうかな、お土産に。すいません、小槌3つください。はい、買いました。ここからの景色もいいね。How was it? I got to pray and say thank you for everything that's happened. Oh, good. それではですね、今あのお参りが終わったので、これからスカイツリーに向かいたいと思います。人力車すごいね。はい、スカイツリータウン。そこね、あの地下鉄の入り口ですが、降りてすぐです。ここがスカイツリー展望台の入り口ですよ。あー、本当だ、アイススケーティングしてる。こんなところにあるんだ。スカイツリーのふもとでスケートですよ。これですよ。じゃあね、あのこれからチケット買って上登ろうと思います。あ、チケット買うのに並んでます。まあディズニーランドよりいいか。はい、チケット買いましたよ。1枚大人3100円、低い方の展望台は2100円でした。今ゲートを通りましたよ。これからエレベーター乗ります。登ってる登ってる。あ、ちょっと耳がピンとしてきた。展望デッキフロア3号までてございます。お、上の方のチケット買ってるんで、もう一段階行きますね。あ、カフェもあるぞ。あ、これが上に行くエレベーターだ。あー、すでにすごい景色ですよ。でももっと上行くかんね。はい、いよいよ展望フロアへ行きますよ。あ、あそこ東京タワーですね。見えるかな、ちょっと曇ってるからね、赤いやつ。この辺か。あそこが今 WBC が行われている東京ドームですね、白いやつ。わー、はい、最上階に来ましたよ。すんごいごちゃごちゃしてるね、東京って。はい、ここがスカイツリーショップです。やっぱりショップチェックしないとね。キットカットスペシャルテイスト富士山パック。おー、スカイツリーのすごい、何これ。あ、バンク、貯金箱かな。チョコレート、これは何でしょう。ポチ袋、おー、かわいいねこれ。ボールペン、カードケース、この時計39,600円だって。あ、なんか悪魔ちゃんストラップ、キリコですかね、江戸キリコ。あ、スカイツリーと富士山が描かれてる。おお、スカイツリーライト3960円、歌詞が売ってます。これ面白いね、スカイツリー。これです、手ぬぐい。これ何、オブジェかな。ここはキャラクターグッズですね。お菓子ですね。あ、これすごいじゃん、スカイツリーパイ、形がスカイツリー。ワインが売ってます。ここがあのスカイレストラン。
このデッキにあるレストランですね。多分景色がいいんじゃないかな。じゃあ下に下がってですね、フロア340m、ここはガラスの床があるので、床がねガラス張りになってるんです。ちょっとそれ行ってきます。これがね一番高いところですよ、450。そして350もあって、345、ここは340です。あ、ここの階にはスカイツリーカフェがありますね。ガラスのフロアですよ。あ、ここですよ。ちょっと怖いね。なんか壊れないって分かってるけど、いやー、怖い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 、めっちゃ怖い。いや、ちょっと怖かったわ、やっぱり下見ると。はい、じゃあ今日ここでランチします。ティンタイフォン、うー、はい、小籠包来ました。熱いよ。エビの麺も来たよ。おー、美味しそう。はい、いただきます。小籠包熱々。うん、うん、うまい。肉汁がジューンと出てきてめっちゃうまいです。じゃあ麺もいきますよ。見て、キャー、美味しそう。このね、箸がね、すごいツルツルして使いにくい。エビです。エビがね、プリプリして甘い。これチンゲンサイかな。うまい、美味しい。チンゲンサイね、シャキシャキしてるし、すごい美味しい。個人的にはね、麺固めが好きだけど、まあ許す。美味しいっす。程よい塩味が効いてて、うまい。あのもうこのね、スープね、本当にね、あの塩加減がちょうどいい。しょっぱすぎず、すごいいい感じです。美味しい。肉汁がたっぷりで、美味しい。このね、麺ね、ちょっと塩味に飽きてきた頃、これですよ、黒酢。これをちょっと入れて、これがまたうまいんだな。また違った味わい。その黒酢のちょっとこう濃厚な旨味が出てて、すごい美味しい。ちょっとだけ完食できませんでした。彼に食べてもらいます。はい、私たちは今あの秋葉原に来ました。これからメイドカフェに連れて行こうと思って、実はね、私もメイドカフェ初めてです。ちょっとこれから探して行ってきます。あ、秋葉原すごい人が、そしてお店がすごいいっぱい。さすがオタクカルチャーのメッカですね。すごい、もうメイドカフェの人たちが客引きをしております。すごいね。多分ここですね。じゃあここ行ってみたいと思います。メイドドリーミングメイドカフェ。こんにちは。わあ、ダメなんですか。あ、今メイドカフェ出てきました。あの撮影禁止だったんで撮影できなかったんですけど、ちょっと私も初体験で、もうすごい体験でした。あの噂にはもう本当にあのテレビでは見てたけど、本当にあのなんかね、もうご主人様ニャンニャンとか、あの萌え萌えとかやって歌って踊ってもすごいことになってました。全てがね、あのお金に絡んでるので、あの何かメイドさんと写真撮りたいとするとお金払ってね、そのコースを頼まなきゃいけないんです。なのでちょっと頼まなかったので写真も撮れなかったんですけど、でもまあ、 あの楽しい体験でした。私のチャンネルでは私のカリフォルニアの生活をお伝えしておりますが、今は日本に滞在してますので、日本の活動をお伝えしております。ぜひチャンネル登録
そしていいね、コメントよろしくお願いいたします。それではまた。